細かいところ用の筆と2本持ってってたらね、全然大丈夫。つらら、はい、毎度起こしやすつらら、和雑貨を作っている姿を一度も見たことがないと噂される職人ショチンでございます。本日も、画材紹介です。あと 3,4 回続くかな。ちゃんとね、絵を描く動画もやりますのでお付き合いくださいね。今回ご紹介するやつはですね、結構僕の中では期待しているものです。なんでかっていうと、ここ1年の僕の悩みがもしかしたら今回紹介する画材で解決するかもしれないんですよね。はい、もう早速じゃあご紹介しましょう。今回ご紹介するのはですね、じゃじゃん、クレタケフィスさんの、水筆ペン平型です。これご存知の方もいるかな。クレタケさんだけじゃなくってね、この平筆タイプ、先が平らになってるタイプの水筆で知っておられる方もいらっしゃるし、もちろん持っておられる方もいると思うんですけど、ちょっとねこれね、平筆としてももちろん、使い方見ていくんですけど、ある面白いギミックがねあるんですよね。そのギミックによって、僕の長年の悩みが解決するかもしれないので、見ものですね。まあ、今回だからそのこの使い勝手ももちろんそうですし、そのギミックがどんなもんなのかを検証してみようと思います。あとね、僕あんまり持ってないんですけどね、他の水筆ペンとかとも、ちょっと比較ができたらなと思ってます。はい、それでやっていきましょう。どうぞ。はい、なんとなんとマイクを入れ忘れていました。アフレコです。もう最悪、嫌いということでね、何を説明したらいいの、めっちゃ喋ったよこの時。もうワイプ見んといて、ワイプのとこ指で隠してみて。すごいね、顔が腫れ立つんですよ。なんかしたりげに言うたりね、喜んだ顔してたりね。今となって何を言ってたか全くわからへん。とにかくめっちゃ喋った。はい、今回ご紹介するのはこれです。ね、すごくいいフォルムをしてますねこれね、でもね、編集しててわかった、長い喋りがなかなか出さへんね、袋からね。勉強になったわ。何を喋ってんだろう、したりげな顔してな。多分ね、これ 2way でね、部品外したら平筆からね、大きい丸筆になるよっていうことをね、機器として語ってるんですよ。これ腹立つな。ほらほら、はい、こんな感じで。ね、そうなんですよ。もともとこれ平筆として売られてるんですけど、あるパーツをね、ちょっとなんやかんやすることによって、大きな丸筆になるというすごく画期的な商品なんです。これね、前から僕がね、大きい水筆ないんか、大きい水筆ないんかって言ってる時に、視聴者さんがね、数名こういうのありますよって教えてくださってて、いつか紹介したいなとは思ってたんですよ。はい。でも今になっちゃいました。ごめんなさいね、教えてくださった方々。まあ今からレビューするので、まあ聞いてほしいんですけどね。大変いい商品だなと僕は思いました。うん。これ悩み解決やがな。でね、これと、今僕が持ってる水筆たち、一本が、ダイソーさんで、その白っぽいのがセリアさんで、そのちっちゃいのはね、僕が以前紹介した腕時計型水彩パレットみたいなやつ、あれについてきたやつなんですよ。これも結構ね、割とね、使いやすくて重宝してるんですけどね。いかんせんね、ちょっと見て、これいきますよ。穂先がね、これね、全部ちっちゃい、まあ中ぐらいのサイズぐらいなのかな、水筆にしては。でも台でもこれの倍あるかないかぐらいなんですよ。ちっちゃいんですよ。なんで大きいのがないのかと、ずーっと悩みやったんですね。大きいのないと濡れないじゃないですか、広い面を。で、どこで紹介したっけね、説明しとるわ、めっちゃ腹立つわ。洗濯回ったで回ったっていうか終わったで。うん、はい、めっちゃ説明して、何説明してるかわからんねんけど。で、以前ね、あれ出てけへんな。出てけへんわ。どっからどう紹介したらいいか分からん。あ、もうこれ、あれか。マイフォー夫人に説明してなかったんだっけ。あれ？あのね、中国のね、スパイラルピストン的なね、水で、水でじゃなくて、水書き書道用のね、ああ、出しそう出そう、今出してる、出してる、出してる、腹立つわ、腹立つ、後頭部やわ。な。これこれこれ。これね、水書き書道って言って、水だけでね、習字できるように、売られてるやつをね、買ったんですけど、これね、帯に短した突き流しでね、サイズ感はすごくいいんやけども、タンクの保水量が少ねえの。これもな、なんでやねんと思ってんやけどね。この度ね、これにね、すごい近い、筆だということでね、このクレタケフィスさんの、やつをね、
買ってきたわけですよ。さあ、そろそろアフレコ部終わるかな。どこで終わんねやな。それもちょっと確認しなかった。そろそろね、マイク入ってないことに気づき出すと思うね。アホ面でね、気づき出すと思うんですけどね。あ、で、これね、金塊やったっけな。解明か。解明の水垣用筆です。これもね、重宝してるんですけど、これはでかいんですよ。穂先が。水墨画にはいいんですけどね、水彩にはちょっとでかすぎるなと思うんでね、ほんまね、中間探してたんですよ。そろそろ迷子気づけ。そろそろ。もう喋り疲れだよ。気づかんな、喋っとるわ。そろそろ気づくと思うんですけどね。というわけで皆さんごめんなさい、今日はね、もうちゃんと説明したかったんやけど、アフレコでね、聞かせていただき、ああ、これ値段ね、600円です。まあまあ、そんなに高いんかな、水でにしたら。まあまあまあ、買えるくらいの額かなと思います。開け出したで。あ、気づいた気づいた。はい。というわけで、ごめんなさい。ここから、マイクオンです。すみません。もう、また起こしやすやで。ありがとうございます。あ。最悪や。マイク入ってなかった。めっちゃ喋ったで。マジで。うわぁ。恐怖のアフレコやな、これ。最悪。めっちゃテンション下がった、どうしよう。めちゃめちゃもう恥ずかしいわ、このワイプがめっちゃ危機とした顔だけ映ってんのやろな。まあもうそういうこともありますよ、 YouTube 長く続けてるとね、そんなこともありますよ。まあでもアフレコでなんとかなるはず。はい、やっていきましょう。じゃーん。まあ色はどうなんかわかんないですけど、薄紫っていう感じやね。僕ら世代で言うたらね、あのゲームボーイアドバンスのね、ミルキーパープル、僕持ってたやつなんですけどね、に近い色。わからんやろな、これ。で、押し加減は、あ、柔らかいかな。このね、ここがね、硬いやつあるやん。それも僕はあんま好きじゃないんですよ。ダイソーさんはちょっと硬めなんかな。あ、僕が持ってるやつあった。一番柔らかいかも。ああ、ええやん。柔らかい。結構ほら、割と軽い力で凹みますね。まあ、耐久性はどうかわかんないですけど。じゃ、水入れてみましょうか。水入れ口はですね、こんな風に独特コードになってません？僕は必然にね、こう、ギュッとやって、こう、スポイトのように入れたんですけど、そのまま蛇口からは入らないかもしれないですね。なんて書いてあるこれ。あ、そうや、やっぱりほら、スポイトのようにって書いてある。これ独特やね。あ、これちょっと面白いかも。例えばなんですけど、こういうダイソーさんのやつとかを開けると、ほら、まんま入れれるようになってんですよ。これは便利っちゃ便利ですけど、ダイソーさんのね、すごいボタ落ちするんですよ、水が。これなんかさ、ちょっとボタ落ちを防ぐ構造感出てへん、この段階で。まあこうね、まんま水を入れれないからめんどくさいっていうのはあるかもしれないですけど、これでね、拒絶できてんのやったらすごいやるよな、くれたけさん。音声入ってるね。はい、確認せよ、ほんまな。じゃあ、もうこれ肝心の穂先を見てみますね。いきまーす。よいしょ。おー、平筆ですね。まあナイロンなんですけどね。なんか、穂先全然チクチクせずに柔らかい感じがしますよ。で、まず平筆としてね、どんな感じなのか、試してみたいと思います。でね、この水筆ペンをこれぐらいのサイズかけたら合格ラインっていうのがあって、僕はなんですけど、これね、ちょっと欲張ってる感ありますけど、前ご紹介したおふうふうさんのブロック水彩紙、これがね、22.9×30.5、 サイズにしたら何なんねやろな。微妙やな、この大きさ。F4 にちょっと近いんかな。 F4 よりちょっと一回り小さいぐらいのサイズを水筆ペン1本でかけたら、まあね、ここに収まる量の水だけやから、まあ無理があるっちゃあるんですけど、それかけたらね、すごいね、幅広がると思うんですよ、スケッチの。とってもじゃないけど、これでね、かかれへんのね、この大きさは。あ、なんか汚れてる。じゃあ、ホルベインさんの透明水彩で。きたね。まずね、これ大事ですよ、水の出方ですよ。いきますよ、押します。あ、押してます。あ、柔らかいね、押し加減。あー、いい感じ出てきた。できました。はい。で、絵の具を溶かしてみます。あー、でも結構柔らかいかも。なんか、ナイロン筆ってピンピン弾く感じがするじゃないですか。なんか柔らかな感じしますね。で、肝心の水は戻らない。あのね、水、ナムラさんを何回も、ちょっとね、非難するみたいで嫌なんですけど、ナムラさんの天然うまげを利用した筆。あれね、最初いいって言って僕紹介までしたんですけど、ちょっとね、あれ問題があって、中に戻っていくんですよね、この色が。だからすごいね、ここの中が濁ってしまう構造やったんですよ。それが残念やったなぁと
あとなんか全然出てこなくなったんですよ。僕のロットが悪いのか分かんないですけど。そういうことはまあ今おろしたてやから分からんけどなさそうですね。こうもぎゅもぎゅしても中に戻らないですね。色が先に出てくるだけで、あ、これはちょっと有望やないか。で塗り心地を見てみましょうね。じゃあ、塗ってみます。まず横位置塗ってみましょうか。あ、こうするか。いきます。よいしょよいしょ。おー、ほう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 、結構息の長い仕事ストロークできますよ。ほら、あ、これだ、あれやな、平筆のまんま使うのでもだいぶいいかも。だってウォッシュかけるときもさ、結構全体的に塗り広げなあかんやんか。こういっぱい作っといて、こう空とか塗るときね、たっぷりこう、たっぷりこう塗るときとかに平筆はいいかもしれませんね、普通に。あ、ええやん。なんかまあどうやろう、もう半分減っちゃってるけど。あ、結構こう塗れるよ。うまいこと塗ったら。この面さえ塗るの難しいと思う。さっきの紹介した筆やと。だって比べてみるとさ、例えばこれダイソーさんの筆なんやけど、例えばこう色得じゃないですか。で塗ってみますよ。これきつない?もうだってほらもうかすれてるやんか。これ何回もこう繰り返してさ、こう水出して塗ってって、これね、無理があるんですよ。この面積塗るのでも。でもさっきの見ました?かなりスイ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 塗れてましたよね。あ、これいいね。じゃあ、皆さんが気になってると思います。このパーツ。ここが別パーツになってるんですよ。こうマイナス型のね、この、口を持ったキャップが平筆型に整えてるんですよね。これを外すことができるんですよ。これがクレタケフィス水筆ペン平型の最大の特徴なんですね。いきます。よいしょ。お!結構でかい!これ A 線いってない?ほら。さっきさ、どれや?これか。ほらほらほら。A 線いってる。ちょっとちっちゃいけどね。これは期待ができるのでは。で問題がね、これね、ここまで穂が長いとさ、ペロンペロンするんじゃないかなと思って、腰がなさすぎて。いきますよ。やだ。結構いいかも。まあ確かにね、この滑らかなね、毛先を持ってるのでね、腰はない方なんか、いや、あるかな?もしかしたらちょうどいい具合かもしれん。おお、これはこれは。まあでもね、あの平筆としても使えるっていうことなので、尖りがないんですよ、ほら。わかりますか?まあこう、平筆タイプにしたときに、均等にこうね、平らに開くように、毛先がないです。命毛っていうとこ、書道でいうところの。例えばなんやけど、このダイソーさんの水筆ペンやったら、ね、細いとこ描けるように、毛先があるんですけど、これは丸くってないです。はい、どうでしょうか。ちょっと上から見てわかるかな?どうかな?細かい電線とか、細い木の枝とか塗るのは、これは難しそうですね。でもね、これに関しては僕いいと思ってるんですよ。なんでかって言ったら、これはもう、大きいところ塗る用として僕は持っていくので、これと、だからこういうね、細かいところ描く用の水筆ペンと2本あれば、ね、全然こと足りるわけですから、このサイズの水筆ペンが欲しかった。ええやん。こう塗ってみますね。あー、これか。僕の長年の悩みが解決したかもしれん。これはね、やったぞ。大きく塗れますね、非常に。まあ、クレタケさんだけじゃなくて、こういうタイプの水筆ペン出してはるかもしれないですけど、今ね、このクレタケフィスさんの使った感じで言うと、めちゃめちゃいいです。さっき言ったみたいに、まあ、細い線を描くのはね、ちょっと技術的に難しそうです。丸くなる?筆跡が。でも僕ね、こっちの方が好きなんですよ。なんやったら、穂先尖ってんの嫌で、ヤスリで削って丸くしてるぐらいなんですよ、僕。なんか面でいけるじゃないですか、その方が。大きくこう物を捉えていくのには絶対この方がいいんですよね。書こうと思ったら、こう、整えて、この尖ったとこをね、日本画でよくやるんですけど、平らに整えた、この角をね、使って、線引いたら、細い線も引けんことはないです。まあちょっと技術的にちょっと難しいですかね。まあこれするならね、これ持ってった方がいいと思う。いやーでもこれええで。めっちゃいい。ここも柔らかいしね、出しやすい水が。今のところ減ってるのこれぐらいですかね。ああ、これはありがたいな。硬さもね、ちょっと、まあ、穂が長いので、柔らかいと感じられる方もいるかもしれま、何言ってんねや。柔らかくね、感じる方もいるかもしれませんけど、僕でもリスゲ筆とかに慣れてるので、弾力ある方かなと僕は思います。弾力を生かしたこの描き方もできますよね。
おお、これは絶対愛用筆になるわ。まああとはね、だからその前に名村さんで一回経験した、最初はいいと思ったんやけど、使ってるうちになんかあれここちょっとおかしいなとかいうのがね、なければもう完璧ですよね。今のところ逆流現象は見られません。そして水のボタ落ち、これ出すぎても出なさすぎてもストレスなんですけど、ここ柔らかい分ね、ボタ落ちもなく、ちょうどこう自分の加減した水が出るような感じにはなってますね。ああ、さすがやね、さすがやわ。はい、開封時のレビューとしては僕はもうこれ100点満点やと思います。開封時のね、これからちょっとね、数ヶ月そして1年と使っていくうちにどうかわかんないですけど、またねそれも途中経過でね、問題があったら僕はねまた報告しようかなと思ってます、動画で。さあ、じゃあ最後にですね、ちょっと半分面積半分になっちゃいましたが、これ書いてみましょうか。じゃーん、これね、名前忘れた、何やったっけな、キバナコスモスに似てるんですけど、ちょっと違っててね、外来種で駆除しないといけない部類の花でね、種から育てるのは違法です。栽培が禁止されててね、栽培はしないで美味しいんですけど、切って自分の家で楽しむんやったら違法じゃないっていう花なんですけどね、綺麗やなと思って、親戚の山行ったら生えてたんで取ってきたんですけど、これをね、デッサンしてみたいと思います。でもこの半分のサイズでも結構な大きさやからね、これやったらちょっと厳しいんやと思うねんけど、でもこのね、呉竹さんの平筆タイプやったら絶対描きやすいと思うんです。まず花をね、全体的に当たり取ります。画面からはみ出してるのがまた面白いね。こうデッサンするときも花を見るのも大事ですけど、花と花のこの間の形ね、こういうところ、ネガティブの形を見ながら、まあ今回の説明か、使い心地のレビューが大事だからね、やっていきたいと思います。もう一回ちょっと水入れていいですか。水入れ直してどれぐらい減ってるか最大まで入れておきますね。あ、ちなみにこのネジはですね、左回しが緩むっていう一般的なタイプの緩め方です。水入れの場合ね、普通だと締まっていく方向が緩むタイプのものもあるので、そこら辺ちょっと気をつけてください。わかるか、僕はね、そのタイプに当たった時にね、開かへん言うてね、壊しかけたことがあったので。まあ僕みたいな人いないかもしれないですけど、気をつけてくださいね。はい、じゃあ塗っていきます。まあ今回はね、僕は丸筆が好きなので、平筆よりもずっと丸筆でいきましょうか。あ、どうしよう、平筆になってるとこも見たいですよね。多分ね、これちょっとそうや、戻すときどうすんのかな、このまま入れたんやね。このまま入れると、あら不思議、勝手に平筆にっていうね、便利、ツーウェイ。この花全体をにじみでやっていきたいので、まず水で全体濡らします。いきますよ。ぎゅーっと。あ、でも全然簡単に出る、水。うん。たっぷり濡らすのも、うん。楽ですね。ここが硬いとね、ストレスになるんやな。おー、たっぷり濡れました。たっぷりすぎたな。こういう時は平筆がいいですよね。にじみで、シルエット的に処理していきます。結構濃いめにやってます。うわー、にじんでいくね。こっちはちょっと控えめな表現でやっていこうか。まあ、先にね、余分な絵の具をね、水出す前にこう拭っといて、からこの軸の水を出しながら洗った方が効率はいいですね。余分な絵の具をなるべく取っておくっていうことですね、水出す前に。ちょっとえらい広がりすぎなので、少し取っちゃいます。このにじみを出そうと思うと、水をたっぷりね、泳がせるように、出さんとダメやから、やっぱりね、このタンクの大容量と、大きい穂先が絶対必須なんですよ。花びら一枚一枚から描こうと思わないことですね。全体の感じを大事にします。じゃあ一回乾かします。ここでトランスフォーム、シャキーン。次やることはですね、このお花たちをより浮き立たせるためにバッグを塗っていきます。どうしようかな、色は自分の好みでいいんですけど、ちょっとブラウンっぽく僕やっていこうかな。オペラも加えて、今度ある程度花のラインを出すためにちょっと気をつけながらですね、花の裏側の空間を塗っていきます。たっぷりこれもやらないと筆跡が汚くなるので、たっぷり水を出しつつですね。ああ、いいですね、よう出るわ、水がよう出る。花びらの形を塗り残す感じで塗っていきます。ところどころちょっと違う色が欲しいので、紫っぽくしてみても面白いかな、この濃く見えるところ。まあバッグあんま濃くしすぎちゃうとね、重たく見えてしまうので、花の軽やかさが残る程度の優しい彩色でもね、裏にこう色入るとね、割と手前にくっきり見えるので心配しなくて大丈夫です。うん、細かいとこもまあ描けるっちゃ描けるよ。こうね、今花びらの先端のね、
こう先割れみたいなとこ書いてるんですけど、うん、結構細かいとこも書けるっちゃ書ける。ちょっと浮かし気味にあったらね、たっぷりいくところはたっぷり。ああ、よう出るわ。綺麗にね、水がね、ビュッと出てくれないとね、非常にストレスなんですけど、その辺もクリアですね。だんだん花が、なんとなく浮き上がってきましたね。はい、ここまで描いたら、今度、あの花をね、また進めていきます。花の濃い色、花びらの影を今度塗っていきますね。ここも大きく見ることが大事ですね。目を細めて、まあ、こう濁らない程度にやっていきたいですね。あ、慣れてきたら細かいとこも描けそう。離れたとこから見てね、違和感ないか。で、ちょっと濡れてる時に茎ですね。ちょっと遅い線描くのは難しいかも。痩せ我慢せずに細い筆使った方がいいと思います、そこら辺はね。まあ、でも大きく塗るのにはすごいいいですよ、やっぱり。綺麗にしといてから水を出す。今この辺ですよね。割と使うよな、やっぱな。一枚はちょっと下手したら難しいかもしれないですけどね。何回もこう筆洗うと。筆洗う時にやっぱり水大量に消費するんでね。細かいところ用の筆と、2本持ってってたらね、全然大丈夫。はい、今回はクレタケフィス。水筆ペン平筆タイプをフォーメーションさせて軽く、スケッチをしてみました。思ったより良かったというか、もう今のところ完璧と言ってもいいんじゃないかな。まあ、これぐらいの絵を描いたので、今残量がこれぐらいですね。まあしゃあないかなと。だいぶたっぷりね、ちょっと使いすぎなぐらいファーストウォッシュでね水を塗ったし、割とたっぷりね、こうやっぱ塗っていけるって大事やなと思ったのが、筆跡がやっぱ綺麗なんですよね。こう水彩ってあまりこうペタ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 薄く塗っちゃうとね、透明感やとか自然な絵の具の広がりが失われていくんですけど、こうちっちゃい筆跡ね、どうしてもペタペタになりがちなんですよ。ただこれはね、大きいから水をたっぷり出して、結構ね普通の水彩筆を使ってる感じで描いていけるので、仕上がりもやっぱり本格的ですよね。割とこれいいな。今ねデメリットをね言おうと思ったんですけどね、まあまあないかな。まあ一つだけ言えるとしたら、さっきも言ったんですけどね、ちょこっとこれだけ大きい筆で、でまあこの軸自体は一緒なので、水がねやっぱね減りやすいだ。うまいことこうね、何回も言ってしまうんですけど、この絵の具のね色を変える時も、黄色から青に行きたい時は黄色をまずもう水出さずに、しっかりこのティッシュとかで余分を取っといてから水を出しつつこう洗うみたいなことをしていかないと、割とすぐねなくなっちゃいます、中が。まあ、あんまりねこんな大きな絵を描かない方は全然これでいけると思います。こうやって持っていけば、もう全然普通に本格的な水彩が外でも描けると思います。まあどうなる、ねタッチが変わるので、こう平筆タイプにすると、最初にだからこう平筆タイプにしておいて、こうフラットに塗っていってから外して細かいところ丸筆のように塗っていくっていうのがいいかな。いや、とにかくでもね、僕はねすごいおすすめです。これめちゃめちゃ良かった。ただもしこれね、これから使っていくにあたって、今のところこう濁ってませんけどね、濁るとかボタ落ちある時からなんかするようになったとかいうのは、今この時点で買われた方クレームは受け付けませんのでこれね、僕と同じ悩みを持たれてた方は買ってみても全然いいんじゃないかなと思いました。それぐらい商品だと思います。さすがクレタケさんや。まあでも色はねやっぱり最初の段階で染まっちゃいます。綺麗に洗っておきましょうね。はい、今回はクレタケフィスさんの、水筆ペン平型タイプでした。何か、購入の際の参考だったり、使い方の、参考にしてくださると嬉しいです。それでは最後までご視聴くださりありがとうございました。またお越しやす。思い出した、最初声入ってないんやったアフレコ動画で出てきた黄金ケイソーでしたっけ。何笑ってんの、噛んだから言って笑わんといて。黄金ケイソーやったっけ、あれやけどね、綺麗でしょ。なんか綺麗やけど、やっぱ外来種がすごい繁殖するらしくてね、駆除対象になってるらしいです。皆さんは種とか巻くように気をつけてくださいね。